こんばんは。はい、こんばんは。はい、かなかなです。大大好きダンディ橋爪です大美味しいよね。あんまり食べる機会、あんまりないですね。橙色の橙ですよね。はい、昔の家にはさ、橙っていうのがよく植わってたんだけど、縁起を担いで代々栄えますようにっていうことで、縁起がいい木なんだ。そういうことですね。へー。で、今日は中田がお休みです。お休みです。なぜならば、もうね、この放送の頃に終わりましたけれども、先週の放送でも伝えておりましたが、ゲームショーね、非常に、腰にくるね、立ちっぱなしだもんね。立ちっぱなしでね、多くのお客様とお話ししたりとかですね、ゲームのね、ゲームショーやっぱり、ゲーム業界の皆さんの文化祭みたいな感じでね、非常にもう盛り上がったと思うんですが、そんなんでちょっと中田はお休みさせていただいて、私とダンディでお届けしてまいります。今日はですね、なんで、中田いるとできないこといっぱいやりましょうよ。ダンディと一緒だからできる放送にしましょうよ。まずあれだよね、収録場所がね、予告しないで急にサテライトで、収録しておりますけれども、田無駅のね。でね、今日はね、この後、トークももちろんお楽しみいただきたいんですが、ダンディ推薦のですね、秋の曲みたいなのも曲紹介をダンディからしていただいて、ダンディ DJ からわかりましたダンディ DJ ってわざわざ言うと面白いね。DJ ダンディから、曲紹介などもね、していただきますので、ぜひ皆さんこの後もお楽しみに。それではですね、曲に行く前にちょっとね、お話を、面白い話があったんでしたいんですけれども、皆さん味って甘いとか辛いとかありますよね。あれってどこで感じるかわかりますよね。舌ですよね。舌ですよね。ね、それでこの舌と味覚について孫がね、夏休みの宿題でいろいろ調べたんですよ。いわゆる自由研究ってやつですか。ですね。で、これはね、孫自慢の話じゃなくて、その調べた味覚についてへーという話だったんで、ぜひ紹介したいんですけれども、そもそもその孫はパパとそれから弟が例えばわさびを食べても、パパの方は全然辛くねえよっていうのに、弟は辛くて食べられないっていう、それはなんでだろうか。なんか着眼点が面白いですね、まずね。で、お姉さんは多分舌の大きさに関係してるんじゃないかっていうふうに思ったらしいんですよ。大人とね、子供で大きさ違うから、そこかなって思ってるんだ。どうも調べてみると違ったみたいです。で、今ね、目の前にその自由研究、人と人で感じる味の濃さは違うのだろうかっていう自由研究で、すごいね。やっぱ今これ何年生ですか？4年生です。4年生でさ、これもう大人顔負けの、これもうちゃんとパソコンでやった手書きの可愛い、色鉛筆でとかそういうノリじゃないですよ、皆さん。パワポじゃないですか、完全に。使ってるみたいです。で、画像を入れながら説明入ってて、すごい。で、最初1ページ目は味って何かなっていうところから始まってますよね。導入されてて、で、結局ね、味を感じるのは舌にある味蕾っていう、味のつぼみって書くんだけど、味蕾が感じてるんだっていう話なんですよね。これは知ってる大人もいっぱいいると思う。で、味蕾には主に例えば甘さを感じるのはベロの先の方とか、そう、舌のね、位置によってね、違うんですってね。そういうのがある。で、それはね、自分でママに蜂蜜を垂らしてもらって、どこが一番甘いと感じるかなと。すごい、ちゃんと実証実験というか、こうやってベーってやってもらってとかね、そういうことをやって研究したらしいんですけれども、そのテーマである大人と子どもの味の感じ方が違うっていうのは、結論から言うとこの味蕾の数なんですって。で、しかもこれ知ってました？赤ちゃんの味蕾っていうのは約1万個ぐらいあるんです。でも大人になっていくと減っていくんです。
だから赤ちゃんっていうことですよね、はい、そういうことです。私言いません、はい、赤ちゃんって、だから味に敏感なんです。だってよくありますよね、なんかちょっとこう初めてのトマトみたいな、そうみたいな、すっごいじゃあ刺激が強いんだ、味覚が。そうなんです。でなんでそうなってるかっていうと、赤ちゃんは何でも口に入れるじゃないですか。だから敏感じゃないと毒を食べちゃうかもしれない。そうね、手にこう触って土とかね、ちょっとこうあったら何でも口入れちゃう危ないさがありますもんね。だからそのためなんだ。そうなん。それで大人になっていくとどんどんその味蕾の数が減っていって7000個ぐらいになっちゃうんです。さらに、60代だと3000個ぐらいです。だから大人が辛いもんとかそれから甘いもん食べてそんなあんまり感じないねっていうのは味蕾がもう減ってるから。そうなんだ。でもほらよくさ、年齢が上がれば上がるほどもうなんかその脂っこいじゃなくてさっぱりしたものがいいわみたいになるじゃないですか。例えばですよ。でもさっぱりしたものって刺激としては味は弱いじゃないですか。そういうのが好きになっていくじゃないですか。それは何なの？その味覚のね、年とともにこう趣味が趣向が変わっていくのもね、不思議ですよね。それは僕には分かりません。でもっていう風になんかどんどんこれはなんでなんだろうなんだろうって今のお孫さんの自由研究からさらに謎がいろいろ広がりますね。多分ね、僕はね味蕾が1個か2個かもしれないあんまりね最近ね苦いとかね、そういうの感じないんだよね。例えば感じるけどね感じるんじゃ嘘じゃんちょっとまたすぐ盛るからね、ダンディね。はいダンディも梨は食べましたか？今シーズンはまだですよ。やっぱりさ、ね、食欲の秋でフルーツが美味しいじゃないですか。ね、秋はフルーツ最高ですよね。最高でしょ。でね、フルーツといえば、皆さんちょっとこう自分へのご褒美果物屋さんといえば千疋屋さんじゃないですかね、千疋屋は古くからあってね有名ですよね。でケーキとかもさ、ちょっとお値段張るけど、ちっちゃくてちょっとお値段張るけど、でもやっぱり美味しい特別な、果物屋さんの雰囲気ありません？ね、誰かに持っていくお土産としては千疋屋のフルーツだともう OKOK って感じですよね。ちょっとねいいですよね。でそんな千疋屋さんのインスタ皆さんご覧になったことありますかね？その今だとまさに梨、とかあとはね今日おすすめしたいのはもうちょっとねシーズン終わりましたけど桃、あとは1年通して皆さんねマンゴーとかお好きな方多いと思うんですけど、千疋屋さんのねインスタグラムの動画に皮の剥き方だけがアップされてるんですよ。梨の皮がどう剥くかみたいな、皆さん普段お家でリンゴを剥くみたいにこう梨リンゴを持って手をくるくる回しながら螺旋階段のようにこう皮が剥けていくじゃないですか。千疋屋さんの剥き方が全く違って、これなんて言えばいいんだろう。これ僕も教えてもらって見せてもらったけど、地球儀でいうと、北から南へ北極から南極へ一本の筋みたいにスッってしかもそれが細いんだよね。細い。これはね他どっかで聞いたんだけど、果物ってとにかく一番美味しいのが皮と実の間にあるから皮はとにかく薄くむけっていう話なんですよね。いやだからまさにすごい薄いし、あとねこの音がシャッシャッシャッってその、美しい本当に職人技匠の技、千疋屋さんのそのさパティシエさんなの、すごいですよね。動画は素晴らしいね。シャッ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 すごい。もうぜひシェアしますのでもう皆さん見ていただきたいんですけど、桃もすごい綺麗だね。アボカド切るみたいに、まず真ん中切ってくるって手首ひねって、まずはこう種がある方とない方と分けるところから始まりますけど、そしてマンゴーですよ。なんかマンゴーって丸ごと買う機会ってほぼなくないですか？
僕はあんまり買ったことないけど。でしょ、そうですよね。そうだよね。で私初めてマンゴーを買った時に、どうやってそういえば切るのかなって知らなくて、切り方。はいはいはい。種平べったいんですよね、マンゴーの種ってペッターンって平べったくて大きいんですよ。はい。だから切る方向とか間違えちゃうとこれどっからどうなんのみたいな風になっちゃうんで、マンゴーをまず切り方で検索してから切ったんですよ、ね。なるほど。はい。これ見ましたダンディ、この見ましたよ。マンゴーもこれもね、職人技素晴らしいですね。さいの目みたいにシャッシャッシャってこう切って最後くるってやると、亀の甲羅のように盛り上がってプロっていう感じですよね。ね、はい。私こんな言ってるけどマンゴーをフルーツとしては正直苦手なんですけど、この千疋屋さんのこのフルーツの皮むきシリーズ動画だったらもう何回も見ちゃうね。そう今度何やってくれるんだろうね。いやーね、ちなみにね、もう再生数もすごい、この収録している日だけでも桃の皮むきはね603万再生されてるんですよ。はい、マンゴー48万再生で、今ご紹介した、梨の皮むきはですね、この収録の18時間前に公開された動画なんですけど、もう93万再生いってるんで、放送の頃にはもっとすごい伸びてると思う。でしょうね。世界中で見てるんだね、きっとね。いや、これだってもうバンコク共通ですもんね。フルーツの皮を剥くという。で今後はその剥き方がスタンダードになるかもしれないね。いやーねー、この動画の素敵なところは英語と日本語で、最初に梨の皮むきで英語で書いてあるんですけど、日本美みたいの感じません？この動画。なるほど。日本の匠の技みたいな感じで、無駄ものが一切映り込んでないんですよ。そうだね、こうミニマルの美というか、そういう感じがあるんですね。はい、私非常に大絶賛させていただいたんですが、はい、ぜひね皆さんもこの千疋屋さんの動画を見て、マンゴーや梨や、ぜひ切ってみたり、音だけ楽しむも結構いいぐらいな、動画でございます。ぜひご覧ください。さあ、ここからは音楽の秋ですか。音楽の秋、そうですね、僕の思い出の曲を紹介したいと思います。音楽って不思議ですよね、タイムマシンのように、ある曲を聴くと、もうその時代の雰囲気とか自分のその当時の生活っていうのは一気に飛んできますよね。そういう曲です。1980年に発表された曲だから、もう今から40年以上前。でもこれすごくその当時かかってたんで、多分あの曲ねって知ってる人はいっぱいいると思うんですよ。どうしましょう、曲名言いましょうか。先曲名言ってください、ぜひ。ワインライトっていうインストルメンタル曲なんですけども、ジャズって言ったらいいのかな。でもね、その当時ね、フュージョンジャズっていう分類だったんですよ。でフュージョンっていうのは後にスムーズジャズとかね、そういうのにこう行くんだけど、その走りだった頃。でもそのさらにもっと前は、クロスオーバーとかいうジャンルがあって、ジャズとクラシックとかね、そういうのが融合したんですけれども、そういうようなジャンルの曲で、その当時はね、僕のサラリーマン全盛時代だったんで、この曲を聴くと残業してた時とか、飲み会に行ってた時とか、出張に行ってた時とか、そういう生活をねすぐに思い出すんです。でニューヨークっぽいんですよ。作曲というか演奏もグローバー・ワシントン・ジュニアってニューヨークベースのジャズミュージシャンなんで、これを聞くとね、ニューヨークって気がするんです。で皆さんがこれを聞いたら、まだ一回も聞いたことない人ってどういうふうに感じるかなっていうのをぜひ知りたいんです。僕は今でもおしゃれだと思うんだけど、今初めて聞く人がこの曲を聞いておしゃれと思うのか、それとも昔っぽいよなって思うのか、そこら辺をねぜひ聞かせてほしいと思ってます。じゃあ曲いきましょうか。はい、お願いします。グローバー・ワシントン・ジュニアのワインライトです。
はい、ということで、はい、グローバー・ワシントン・ジュニアのワインライトという曲でした。ニューヨークっぽいですね。はい、そして続けてなんですが、今日は中田がお休みの日ですので、もう思う存分ダンディ DJ がですね仕切っている、はい、そんなラジバタを今日はお届けしてますから、次のコーナーは何やりますか？じゃあね、ダンディのサウンドクイズまたすぐ消えるコーナー1回しかないコーナーかもしれないけどサウンドクイズ？はい、サウンドクイズ。はい。日々のこう生活、外へ出るといろんな街の中に音がありますよね。はい。でその音をねちょっと僕が拾ってきましたので、はい、その音に対してちょっとクイズを出したいと思います。はい、でこの音はね踏切の音なんですよ。踏切の音？踏切でほらカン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 ってなるじゃないですか。この間ね僕ね踏切の音、カンカン音は電車の路線によって違うんだってことが分かったんです。そうなんだ。違うんです。一個の音なのかと思ってた。ね、踏切っていうのはねどんどん全体的に見ればなくなっているんですよね。で普段我々が耳にするのは西武線じゃないですか。はいはい。で西武線の音っていうのはすごく耳に馴染んでいるんだけど、はい、JR はねあんまり聞かないですよね。もう少ないんだ。少ないから。特に都心部はほとんど踏切がなくなってるんで、あんまり聞かない。でこの間ねわざわざね西国立っていう駅にその JR の踏切音を聞きに行きました。わざわざ遠いですよね、ダンディのとこからだとね。でも国立はねよく行くんで、そこから一度立川に行ってっていう感じでそんなに大変でもなかったんだけど違ったんですよ、やっぱりこれがね。で今日はその A 音どっちかね JR か、西武線か、B 音これも JR か西武線か聞いてもらいますので、まずカナカナに当ててもらいたいと思います。どっちがカナカナの場合は西武線が馴染んでると思うんで、どっちが西武線って当ててください。で皆さんは西武線が近くにある方は分かると思うんですが、そうじゃない方は多分 JR の方は全国一律かもしれないんで JR はこっちっていう風に当ててもらいたいと思います。いいですか？まず A を聞いてもらいます。じゃあ次いきます。 B です。ということで A と B を聞きましたけれども、違ってるって感じはしました？違うのはありますよね。なんか A の方がなんだろう、シャープの音が混ざってるみたいな感じ。なんて言うんだろう。でテンポも少し速い感じがしましたね。で僕はねどっちかが西武線なんだけど、この西武線の音を聞くともう目の前に稲毛屋とか買い物に行く情景とか、花子がね駅周辺のイメージがね浮かんでくるんですよ。ドンときますか？きますね。わかります？知ってるからじゃなくて、もしこう全くまっさらだったらダンディもうめっちゃわかります？わかります。むずっ。じゃあ正解発表しましょうか。ちなみに私は、なんか A が違う気がするんですよね。B な気がしましたけど、 B が西武線な気がしたんですが、では正解はドーン B です。当たった今ポカーンってしちゃったなんだっけ自分言って当たりました。やった、当たったよ。みんなはどう当たりました？ラジバタフレンズね。 JR の方が最初に聞いた方、で次に聞いた方が西武線。やったわ、ね、やったわでさ、踏切ってこれからどんどんなくなっていくじゃないですか。そうすると今これを聞いてる子どもたちが例えば20年後30年後にもしかするとこの踏切音を聞くとものすごく
子供の頃のことを思い出すってことがあるんじゃないかなって。だから昔のチャルメラの音みたいな、もう今じゃ聞けないじゃないですか。ダララララっていう音でしょ、例えば、そういう懐かしサウンドに入ると思う。その可能性高いですね。そう、懐かしサウンドって今言ったチャルメラの音とか、昭和で言えば本当にマッチをする音とか、もう電話の呼び出し音だって。そうですよね。みんな好きなね、iPhone のね音でもう一律じゃないじゃないですもんね。一律じゃないでしょ。でも昔は黒電話の音って音でしたね。音だったじゃないですか。そういう音に今後これはなっていくんだろうなっていう気がしました。深い。サウンドクイズダンディの深いな。はい、以上ダンディのサウンドクイズでした。はい。では続けて曲をもう一曲ダンディがご紹介いただけるということなんですが、行きましょうか。はい。次はね、これはね、今でも時々 CM やなんかでかかるんですけれども、日本の曲です。やっぱり1980年代81年にリリースした曲で、大滝栄一さん、君は天然色。どうぞ。ツンと尖らせて何か企む表情は別れの気配をポケットに隠していたから机の端のポラロイド話しかけてたら過ぎ去った時尺だけど今より眩しい思い出ははい、ということで、ダンディがお届けしたこの曲は、大滝栄一さんの君は天然色。今でも聞きますよね。ダンディなんか思い出あるんですか、この曲に。この曲はね、やっぱりサラリーマン時代の思い出なんだけれども、この曲の中に思い出はモノクローム、色をつけてくれっていう歌詞が何回も出てくるんですよ。でこの歌の中では、例えば誰かのことを思い出すと、その人とは笑ったり喧嘩したりいろんなことをしたはずなのに、思い出の中ではただ笑顔だけとか悲しい顔だけとか、だからもっとこう一緒にいた時のことを全体で思い出したいなみたいなことを言ってると思うんですよ。でももう一つ、モノクロームって写真でよく言うじゃないですか。モノクロってね。で昔ね、モノクロの方が格式があるっていう感じだった時代ってあるんですよ。そうなんだ。例えば履歴書に貼る写真って基本モノクロだったとかで、自分で写真を貼るときにこれカラーだけどいいかなとか考えて白黒の方を選んだりとかね、なんか格式がモノクロの方があるっていうような時代ってあったと思うんですよ。それも思い出すんですよね。だからね、僕の心の曲の一つなんです。ということで、大滝栄一さんの君は天然色おかけしました。今夜もお疲れ様でございました。お疲れ様でした。みんなラジオっぽいって多分ね、投稿してくれてる今日音楽2曲もかけましたよ。2曲かなり珍しい放送回でございますけど、ラジバタとしてはね。こんな今夜には何のお酒が合いますか、ダンディ。やっぱりワインでしょうね。ワインなんですよ。そうですね。シャンパンじゃないですよ。日本酒ないですよ。私たちはワインをいただきます。ワインですね。キャサリンワイン持ってきてください。さっき踏切音クイズのところで、なかなか深いねっていう話をしてくれたんですけれども、
もう一つね、僕これって20年後の子どもたちはどういうふうに思い返すのかなと思うもう生活音があるんだけど、皆さんの街でも5時半ぐらいになるとチャイムが鳴りません？防災無線かなんかを通して。で西東京市ではね、夕焼け小焼けっていうのが鳴るんですよ。隣の小平市ではね、10月になると7つの子っていうのが鳴るんですよね。はい、結構その今2つのやつっていろんな都市で使われてる都市がたくさんあるんですよ。そうですね、だけど中には結構ユニークな曲を使ったりするところがあるんですね。例えばね、国分寺市はね、同じように5時半ぐらいにね、ウェストミンスター寺院の鐘が鳴るんだそうです。おしゃれ、ね、おしゃれだよね。音楽じゃないんだ。音楽じゃない。鐘の音なんだ。音楽じゃないです。なんでウェストミンスター寺院なんだろう。ね、姉妹都市とかなのかな、なんか由来がつながりがあるからなのかな。それから、それからね、小金井市っていうところがあるじゃないですか。これも我々の近くですね。ここはね、今は死の歌がかかるらしいんだけど、昔ね、ジョン・レノンのイマジンっていうのがかかってたんです。それは由来ないね。なんでだろう。でもで、小金井市の市民は世代によってイマジン、俺もそうだよ、その時代だよ、イマジン世代ね、みたいな。そういう感じ。へえ。そういう会話が行われてるんだそうですよ。だから防災無線っていうのはね、多分続くかもしれないけれど、その時代に流れていた曲を聴くと、多分あの頃僕は小学生で5時半になると帰らなくちゃなって思ったと、そういう気持ちってあるでしょうね。そうですね。でもその地域によってそこまで音楽の差があるとは知らなかったですね。僕も全国調べたわけじゃないんだけど、ぜひね、皆さんのところではなんだよっていうのをね、教えてもらいたいと思うんですよ。でそういう例えば大阪だったら何々とか絶対あると思うので、そっかね、東京以外だとね。でユニークな曲だと絶対それで盛り上がりますよね。飲み会とかで、俺もあれ子供の時あれ聞いてたんだよとか。なんか J-POP 的な、だからそのイマージンとかじゃないやつとかない、なんか AKB とかなんか昔ちょっと昔だけとか流れてるところがないのかな。Perfume とか、それもそうだし、そもそもどうやって決めるんだろうね。誰がどういう権限がある方がよしその曲で行こうみたいになるんですかね。だから結局みんなで決めるとなると無難なところで7つの子とか、夕焼け小焼けでしょうみたいな鉄板でそうなるところがね、違う曲を選択する市町村があるわけですからね。誰か声の大きい人が俺絶対もう AKB で行ってとか夜遊びがいいよとか、夜遊びそういうのになったらね、それはそれで僕ユニークで、ユニークでいい気もしますけどね。いいと思うんだけど、だってあれはやっぱりほら子供たちにもう帰る時間よとか、そういう思いもあるわけじゃないですか。そういう思いもありますよね。っていうね。基本は防災無線なんで、防災の時にいろんなことを流すんだけど、せっかくあるんで今言ったようにもうそろそろお帰りの時間だよっていう意味合いもあって流してるってことらしいんだけどね。なんか前ダンディ聞いたなんかあれでしょ、何エリアかの音が聞こえるんでしょ。僕の住んでるところでは西東京市の夕焼け小焼けと、それから小平市の7つの子が混ざって聞こえるんですよ。でそれなんかいい感じでなんか新たなハーモニーが生まれたりしないんですか。生まれないんだ。なんか違う曲が2つあるともうダメだね。そうですね、ダメですね。とても耐えられない。ちょっと嫌だなって気持ちもする。そうです。でも貴重なエリアですね。その両方は聴けるっていうのはね。でもね、さらにすごい3種のものが聞こえるっていうところもあるみたいですよね。小金公園なんかの一部だと本当に近くの全部の曲が聞こえるみたいで、それは頭がプシューってなっちゃうみたいですよ。もうそういうところもあるみたいです。皆さんのところはどうなんでしょうね。聞きたいと思います。